手の新浜レオン27が11日、東京、渋谷のラインキューブ S、日比谷で5周年記念コンサートを行い、新曲、捕まえて、今夜。など、全22曲を熱唱した。昨年9月に、同会場でコンサートを予定していたのだが、コロナなどの理由により延期。この日は、ちょうど新居浜の27歳の誕生日でもあり、延期になった時。この会場が次に空いているのが5月11日と聞いてびっくりした。誕生日でしたし、命を感じる。節目の年を迎えて幸せいっぱいですと笑みを見せた。ファン2000人が見守る中でのステージは新曲、捕まえて、今夜。でスタート。この楽曲は TikTok で2700万回再生と盛り上がっており、新居浜も新居浜レオンは知らないけど、捕まえて、今夜。は知っているという人が数多くい、他のにびっくりしたという。この楽曲でファンの裾野も広がっている。新居浜は、捕まえて、今夜。で紅白を捕まえたい。と力を込めた。ステージでは、デビュー曲、話さない話さないや、尊敬する、西城秀樹さんの、情熱の嵐などを熱唱。さらに、親交のある、五木ひろし、75、が、サプライズで、惜しく、意に駆けつけ、夜明けブルースをデュエットした。新居浜は、こうして、演歌歌謡というステージに立たせても、らっているのも、五木さんをはじめ先輩方のおかげ。これからも先輩方の名曲をしっかりと引き継ぎ、そして新、扉を開けるような新居浜レオンでいたいと語った。